皆さん、おはようございます。今日は旅の14日目。現在、ベトナム中部のクアンナム省にいます。昨日は親戚と深夜までいろいろなお話をしました。近くのミークワンのお店に入りました。ミークワンの特徴は何といっても麺です。米粉とタピオカ粉を混ぜて蒸し、丸い生地に赤玉ねぎを焼いた油を塗って重ねていきます。ベトナム中部地方の名物ですが、特にここクアンナム省が発祥だと言われています。クアンナム省やその周辺では、家族の名字ごとに村が分かれているという伝統があります。例えばこの門にはチャンという名前の人たちが住んでいることが示されています。このチャンはベトナムで3番目に多い名字です。1番目はグエン、2番目はレという名字です。ところで田舎では多くの人が牛を飼っていることも多く、今回驚いたことに私の寝室のすぐ隣には牛小屋がありました。今朝はその牛のモーニングコールで目が覚めました。牛さん、自然の目覚ましをありがとうございます。途中で非常に狭い橋があり、特にサイドボックスをつけた私たちのバイクにはギリギリの幅で少しヒヤッとしました。おそらくこの橋が建設された時代には車のことは考慮されていなかったのでしょうか。道中たくさんの町々が舞うのを見かけ、のどかな田舎の雰囲気に癒されました。ベトナムの暑さの中、川沿いには涼しげなカフェがいくつもあり、休憩にぴったりです。もうすぐホイアンに到着します。外国人の姿もちらほら見かけます。今目の前にはホイアンの古都古い町が広がっています。周囲の建物は黄色や茶色で統一され、どこか懐かしい雰囲気が漂っています。ホイアンは観光地としても有名で、地元の人たちは観光客にとても親切です。治安も良く、地元の人からは犯罪がほとんどないと聞いています。もし何かトラブルがあっても、警察の対応がとても早いそうです。だからこそ、欧米人の観光客が歩きながらスマホを使ったり、自転車に乗りながら携帯を操作する光景も目につきます。観光客が安心して散策できるところもホイアンの魅力の一つですね。たまたま見つけたホームステイが予算内だったので、そこに泊まることに決めました。オーナーさんと話をしていて、旅の2週間目だと伝えたところ驚かれ、宿泊料金を特別に安くしてくれました。シャワーを浴びてのんびりとお昼まで休憩することにしました。
宿の裏には広々とした庭と川があり、バーベキューや料理、釣りを楽しめる場所もあります。宿のオーナーさんにおすすめされたお店に向かいます。宿からすぐ近くで行ってみると、観光地でありながらメニューに載っている料金の価格に驚きました。空腹だったので、今回はたくさん注文してみることにしました。お店にはベトナム中部の名物料理がたくさんあり、とてもワクワクしています。ミークワンの他にもバインベオやバインダップなどもありました。バインダップはホイアンで初めて食べましたが、自分の好みにぴったりでした。薄い蒸しライスペーパーをカリカリに焼いたライスペーパーで挟み、発酵調味料のマムネムにつけて食べるのですが、とても美味しかったです。バインダップはベトナム中部の料理で、主にホイアンで人気があり、料理名のダップは叩くという意味で、適当なサイズに割って食べます。Ở giữa có bánh ướt, bánh tráng, bánh nước kẹp lại. Ngon. ホイアン名物のヘンスックバインダという料理も頼んでみました。この料理に使われているヘンという貝は小さな川や湖の貝で、こちらもベトナム中部の名物です。焼きライスペーパーをスプーン代わりに使って貝をすくって食べるのが特徴です。ここのヘンの貝はとても小さいサイズで、このサイズは初めて見ました。こんなに小さい貝を調理するのは大変そうですが、その分、他のサイズの貝よりも甘くてとても美味しかったです。初めてカオラウという料理を食べてみました。麺はうどんに似ていて、チャーシューがのり、スープは醤油ベースでした。味がどことなく日本の料理に近いです。店主に聞いてみると、やはり中国由来の料理だそうです。日本と中国の食文化が融合した料理だと感じました。ホイアンは世界遺産に登録されていることで、その魅力は提灯の美しい明かりに彩られた夜景です。ホイアンの街は統一感があり、電力会社や市役所、ATM まで黄色や茶色に塗られています。街を散策していると、古い家がそのままカフェとして営業しているところを見かけました。昔の建物がそのまま残っている光景はとても興味深く、調べてみると、ホイアンの不動産価格はホーチミン市を超えるほど高額で驚きました。このような古い家に住んでみるのも面白いかもしれませんね。ホイアンの古い家を見ていると、以前ララットに泊まったフランス風の建築をしたホテルを思い出しました。そのホテルは古い城のような見た目で、家具や設備も昔のままでした。しかし雰囲気があんまりにも怖くて、宿泊費を払ったまま深夜に逃げ出してしまった経験があります。
là sợ vô cái đường cái hẻm nhỏ có ra đường chính được, điều này ra được luôn nào. ところで、ホイアンの建物が黄色く塗られているのは、湿気の多い気候が理由の一つです。雨や台風が多く、白いペンキだとカビが目立ちやすいため、黄色のペンキが使われています。黄色は色あせが目立ちにくいこともあり、また長持ちもするそうです。昔、ホイアンには多くの日本人が住んでいました。それもあって、ホイアンには日本橋と呼ばれる橋が残っています。この橋は17世紀に日本人によって建設されたとされています。しかし、残念なことに、現在は日本橋がメンテナンス中で見学できませんでした。ホイアンにはクアンコン廟があります。三国志の関羽を祀っていて、関羽は武神として知られていますが、同時に商売の才能にも優れていたことから、ホイアンでは商売繁盛の神として広く祀られています。ホーチミン市5区にあるお寺と似たような作りの建造物がホイアンにもありました。Cái này là cao lầu nè. Cái này đang làm gì? Đã đục cái gốc cây á, cái gốc tre. Gốc cây tre. Làm cái đó hả? こちらは竹の根で彫刻をしている様子です。Quý vị mua gì không? ここは外国人の観光客が多く訪れるため、市場の商人たちも簡単な英語で対応してくれることが多いです。地元の話では、週末はベトナム人観光客が多く、平日は外国人観光客が中心とのことです。実は6年前にダラットで買った財布が古くなっていたので、ホイアンで新しい財布を購入しました。ジーンズのポケットに収まる薄くてコンパクトなサイズがお気に入りです。Dạ 2 triệu. ベトナム中部の沿岸部は本当に日差しが強く暑いので宿に戻りました。昨日飲み会があったこともあり、夕方まで休憩する予定です。今はお昼なのであまり目立ったものはありませんが、夜はもっと楽しくなると思います。夜になり涼しくなったので、夜の街を散策することにしました。バイクでの移動は不便だったので、オーナーさんから自転車を
貸していただきました。自転車で2人乗りをしながら街へ遊びに行きます。まるで青春のようで楽しいひとときです。夜の街はとても活気があり、観光客で賑わっています。お土産屋さんやレストランが並んでいて、訪れている人のほとんどは外国からの観光客のようでした。実は12年前にもホイアンを訪れたことがあるのですが、その時はこんなに人がいなくて、こんなに栄えていた記憶はありませんでした。久しぶりに来て、街がかなり発展していることに驚きました。ここでは船に乗って川をぐるっと一周することができます。船の料金は1台につき15万ドンと教えてもらいました。ただ、私はこの場所に来たばかりで、まだ夜の街をゆっくり散策できていなかったので、今回は見送ることにしました。マンゴー大福という名前のお菓子が売られていました。ホイアンの伝統的なお菓子です。実際にはマンゴーの材料は一切使われておらず、中身は甘くしたピーナッツの味でした。それではなぜマンゴー大福と呼ばれているのかというと、熟したマンゴーのように丸い形をした小さなケーキだからそうです。面白いですね。Bình thường là cái bánh tráng trắng, cái này nó có ghẹ không? Có bột mè. Ghẹ là mình phải làm trứng trắng nha. ピザ風の焼きライスペーパーも売られていました。ここではターメリックが入っていて、黄色くなっているのが珍しかったです。本当にピザのようでとても美味しかったです。石焼きソーセージです。ここ 1,2 年でよく見かける屋台のスナックです。カップルの間をすり抜けようとする自転車を見かけました。こういったハプニングを見かけることは珍しく、思わず酔っ払っているのかななんて思いました。ホイアンのことは街をぶらぶらと散策するだけでも楽しいですね。橋を渡った向こう側はちょっとした島のようになっていて、かなり雰囲気が異なります。こちら側は服やお土産屋さんが多くて落ち着いた雰囲気ですが、向こう側ではバーや屋台がたくさん並んでおり、
人がごった返しで大きな音も流れており、かなり賑わっています。お昼に行った時は特に何もありませんでしたが、夜には光と音がたくさんあり、とても賑わっています。Mình ăn kem gì? Lấy đại ra. Sao bạn? Lấy đại đi, lấy đại 2 cây hay vậy. kem sầu riêng, một cái sầu riêng. Ok em biết rồi. 橋の向こう側は物価が高めで、コンビニのビールには値段が表示されていませんでした。レジで会計をすると、レストランと同じぐらいの値段になっていて、かなり驚きました。この川はトゥボン川と呼ばれており、ホイアン市を流れる大きな川で、町の中心部を横断しています。川沿いはライトアップされ、幻想的な雰囲気を楽しむことができます。後で船に乗ろうと思っていましたが、夜9時には営業が終了してしまいました。次回また訪れる機会があった時にぜひ乗ってみたいと思います。楽器の演奏が行われていたので、近くに座って音楽を楽しめました。演奏されていたのはダンミまたはダンコーと呼ばれる楽器で、ベトナムの伝統的な二弦楽器です。柔らかく感情豊かな音色が特徴で、特にベトナムの民謡や伝統音楽、カイル音でよく使われています。この楽器は中国の二胡に似た構造を持っており、演奏はゆったりとしたリズムで心地よく響きます。ちょうどロミオとジュリエットというクラシック曲が演奏されていました。大好きな曲だったのでテンションが上がりました。私もこの楽器を学びたいと思い、演奏者に話を聞きに行きました。彼はこの楽器を始めてから10年目で、音楽大学で4年間学んだとのことでした。演奏は本当にかっこよく、心を打たれました。また、コーヒーを飲みながら音楽を演奏してお金を稼げるのは、とても魅力な仕事だと感じました。
日本の友達に勧められたバインミー屋さんに行ってみました。ここはいろんなところで紹介されていて、かなり有名なお店ですが、正直なところ、個人的には料金が高くて、パンが硬くて、ちょっと微妙だなと思いました。それでも絶対行ってみてと言われていたので、経験として行ってみてよかったと思います。本当に美味しいバインミーは、噛んだ瞬間に甘い味と香りを楽しむことができます。ホイアンの夜はとても栄えていたので、てっきりホーチミン市のブイビエン通りのようにナイトライフが楽しめると思っていましたが、夜10時にはどの店も閉まってしまいました。カフェに行っても9時半に入ろうとしたら追い出されてしまいました。宿に戻りオーナーさんに聞くと、この辺りは夜には店が閉まってしまい、また観光に力を入れている場所なので治安が良いとのことでした。もう一度夜に街を散策していると、ミークワンの露店を見つけました。最近はミークワンばかり食べていますが、中部地方を離れるとミークワンのお店を見かけなくなるので、食べられる時に食べるようにしています。今日はホイアンの街を散策しました。普段は人が多い場所があまり得意ではありませんが、ホイアンは落ち着いた雰囲気があり、とても楽しい時間を過ごしました。また、これまでいろいろな地域を訪れましたが、ホイアンが一番物価が安くて、もし次にバイク旅ではなく普通の旅行に行くとしたら、間違いなくホイアンを選ぶと思います。本当に最高でした。明日も良いことがありますように。皆さんおやすみなさい。メトライフキャンパスからお知らせです。ホーチミン市内でお困りごとはございませんか？ぜひメールにてご連絡ください。高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。